。佐々木さん一家はご家族みんなで貞子さんの思い、そして平和の願いを発信する活動を続けています。それではご来場の皆様、折り鶴ポスターを掲げて平和への思いを一つにしてください。それでは佐々木愛斗さん、お願いします。おお、すごい。ボールでした。皆さんの平和への思いとともにね、素晴らしいボールをキャッチャーに持ちました。ちょっとシェットして